今ね、バスケットボールのワールドカップが残り3分ぐらいで、なんと日本が逆転です。あとは守るだけです。すごい。いやすごい。来た。もうディフェンス3分40秒、まあ、実況でいきますよ。次いきますよ。生配信がね、スリーポイント外した。ディフェンスリバウンドいった。馬場いった。タカちゃん惜しい。ファウルだろ。よし。今スーパードライ6巻開けて、今これが濃いめが1本開いたですね。ネクストいきましょうか。寂しいんだよな。NBA の選手を超える別の方法で世界に自分の価値を示すことができる。そう話したホーキンソンがまさにこのワールドカップで日本の戦いぶり見せています。おーイエス。いや、ホーキンソンがこれで得点も24点まで伸びました。もう全てにおいて本当に日本のこと救ってますよね。いや、本当ですね。ディフェンスこれ。おいしまった。一番大事な時に何してんだ。ライン返したらティーバーが止まるんですよ。何がすごいってね、痒くないんですよ。なんだろうな。足りないはちょうどいいから、あと3番あるんで 6.5 リットルあるんで。いや、ほんとね、ちゃんと好きだね。そのキャン何もいいけど、準備はしたんだろうね。準備からの全部。いやね、片付きもね嫌いじゃないんだよ。ここから起きて、すごいスリーポイント。今87対78です。河村すごい。後ろ河村もねすごいよ。7点差、2分20秒。おー、すげえ。もう今ラインに来たんだけどね、これね、ティーバーね、止まっちゃうんだよね。マジシャワー浴びて。後でちょっと、無人シャワーをそうかな。めっちゃおもろい。この後ね、まだ終わってないけど、ラグビーもね、始まるんで。今日何日 ?27。やべえな。それよりもやべえな。あれセブンに終わるのかね。前回のワールドカップから世界を相手に連敗も続いています。現行の形にワールドカップがなってからもまだ勝利がありません。とにかく世界の壁に跳ね返され続けてきたんです。ただそれでも
ただただ諦める理由にはならなかった。面白いね、やってもらう。もういろいろこう背負ってここまで来てると思うんですけど。おお。今日はホーキンソンフリースロー15本中14本。高ちゃんすごい。さっきトム・ホーバスヘッドコーチとこうちょっと顔を見合わせて交代するかとタイムアウト取るかって言ってたんですけど、ホーキンソンにいらないと、もう自分が行くっていうのをね言ってましたから。日本のリードは8点。さあ時間は1分20秒。ナイスヘルプ。ナイススリー。うわ決まります。そう今やったら見れないよね。そうなのよ。こちらのベテランキャプテンの終わったからね。なんか謎のやろうかな。はい、日本がタイムアウトです。よしよしよし。5点差1分22秒。日本が勝利に近づいていることは間違いありません。5点差。ただそれでもここからの1分22秒が本当に大変なのも間違いない。確かに。いや広瀬さん、5点差だからね。どうですかここからの1分22秒。いやこれはもう本当になんか入るところとそして時間の使い方とインスタライブがこうそうね。起こると思うんですけど、できへんの。さっきみたいにまでの試合がまたこの1分22秒で来てほしいです。本当に日本がヨーロッパのチームから世界のチームから1勝するというのはあーつ。本当に大変なことなんです。いやそうですよね。今まで挑み続けてそれでも乗り越えられなかったその偉業に挑もうとしています。かゆさがエブリンさん、聞いた。はい、あと1分すごくね。あんなかゆかったのがさ。もう本当にね、だから書いたらダメなんだよ。的にはこう書いたら。こうなりたいところなんですけど、ただですよ、まだ5点差。そうなんです。書かなきゃいいね。22秒だとなんか簡単にこう追いつかれてしまう点差なので、まずはしっかりとフロだいぶントな気がする。前に運ぶ。そしてもっとリバウンドとディフェンスここだけは絶対せっかくなんでね、これ持ってきたんで、この後ちょっとインスタライブしようかな。リングに攻める気持ちっていうのはしっかり持っていきたいです。特に喋ることないけど、まあ今日の天草プロジェクトについてそして渡話辺しますかね。一旦止める。しっかりと時間もここは使っていきます。富永ボールを持つ河村へ。ショットクロックが残り10秒。試合時間はまもなく残り1分。あ、今年の夏を振り返っていきましょう。決まったー。もうすごい。本当に大きなスリーポイント。マジまた入れた。これは5点差から3ポイント。サリンが返すか。あーよし。ディフェンス。ディフェンス。リバウンド。前にボールを運ぶ。落ちた。おお。10点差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 。残り何分だ。終わった。すごい。こういう日が来るんです。本当にこういう日が来るんです。歴史的瞬間を私はキャンプ場にいますけど。まず河村のスリーポイント。いやもう河村選手もおそらくピックをこうするかしないかってところでもう行くとアイソレーション自分で行くとジェスチャーして決めてますからしっかりと。いったじゃないですか河村選手。ここ河村が今日泣きそうだよね。ちょっと沖縄アリーナは河村選手にとって非常に相性いいんですよ。本当ですね。スリーポイントも7本中4本決めています河村。そして富永がその後スリーポイントがね来る時にねいるのがすごいんだよね。日本にとって世界選手権ワールドカップ、はい、やっぱり通じてヨーロッパ勢からの初勝利へ国際大会あと1分ぐらいだな。世界に敗れ続けてきたその悔しさを晴らす一勝へ。10分。今ね暑さは感じないけどもうかゆくねえや。もうここまで来たら別に残りは40秒です。シャワーみたいなコミュニケーションを取って、はい、リバウンドまでですね。まずはリバウンドまで。その大きなパスに出ました
フィンランド。さっさにスリーポイントがあるが、よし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 。リトルが残す。いい、2点、いい。あと8点、8点、8点。34秒。バスケに速いんだよな。わかんないけど。ボールを持たせたいですね、まずはね。酔っ払ったらね、一人とか面白いね。まあここはファールも使いながらという形になるでしょうか。ああ。残りは32秒。渡辺裕太から川村にボールが出ます。ここもファールです。フィンランドのファールの数が溜まってきました。どうかな。チームファールが5つになります。ですから日本はフリースロー。時間がちょっと流れたかな。フィンランドとしてはこうしてファールをしながら時間を止めてきます。そうですね。はい。日本チームにこうやってフリースローを打たせて、後ろのやつなんだろうね、最初なんかどこそこ行ったよね。ミヤースってしっかりとかいくぐって日本はシュートどこ行ったんかな。キャンプ行ってないかな。すぐさま富永が声をかけに行きました。日本代表同年代で戦う2人。まあいいよ、こっち見ようぜ。フリースロー。ああ、いい。30秒、30秒、30秒で8点差。残り時間は26秒。簡単にやらさない。よしよしよし。よしよし。リバウンド。ファールをさせない河村。なんでやねん。まあまあ、ええよ、ええよ、ええよ。ええよ。20秒、20秒、20秒、20秒。20秒、20秒。20秒。残り時間は20秒を切りました。今ベンチで8点差。比江島の表情も映りました。前半チームが苦しい時に支えたベテランの姿があります。ホーキンソンから渡辺裕太。ファールはフィンランド。時間が止まります。日本のフリースロー。10、ああ、いいよいいよ。まずはフリースローを確実に決めること、そしてその後ね、早めに攻めてきますから、そこをまだファール1回できるんでね、危ないと思ったら1回ファールするっていうのもありですね。ファールするの。渡辺裕太のフリースローです。かゆい。おや。もう1本あります。入れるやろ、そんなんね。フリーキックみたいな感じやろ。邪魔せえへんからね。おっしゃい。10点差。タイムアウト。これで10点差。そしてタイムアウトです。いいよいいよ。フィンランドといえばなんだ、オロラシアチリトール。よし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 。残りは5秒。落ちる。日本ゴールだ。すげえ。歴史的勝利。日本歴史を塗り替えた。すごい。未来をこじ開けた。これをね、キャンプしながら見れるというね、これもこれでなんかね、みんな見たかったからね。よかった。素晴らしい。おめでとう。